たじみ自転車配信。ありがとう。そこに何か聞きましょうか。当たって自転車バネとかで。あ、本当ありがとうございます。優しいね、オタク。オタク優しいわ。なんか引いてくる。中ちゃん勝手に一人で行ったわ。中ちゃん勝手に一人で行ったわ。あの人。あ、人間なもんやね、あれ。あんな人なんや。勝手に。勝手に一人でって、私置いてどこ行ったか分からへんなってやろ、あれ。ごめんね、すいません、おたく優しいのね、すいません。なんやと思うんで、自転車ね、バウンダーしてそれほど飛んじゃうと、ありがとう、すいません、本当ありがとう、助かります。これやったらね、ちょっとぐらいのありがとう、すいません。はい、よいしょ、よいしょ、あいた、足、膝痛いわ。あ、膝痛い。自転車配信、やーか、イエーイ。自転車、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 ディンディン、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 自転車、自転車、自転車、自転車。中ちゃん勝手に行って私置いて行って、自転車、自転車。あんたどっち渡るん？セブンイレブン曲がるん？あれ先に買うたあかんわ。どっちみち乾燥機入れに来んとあかんのに。あの生地乾かへんのパーカーやったら。あんた優しい。あのお兄ちゃん巻いてくれたで、ほら。あのお兄ちゃん優しい。下、パソコンの下入れてくれたで、痛む言って。中ちゃん、おった。あと、はい、前行きやん。だから先に行った方がいいやろ。何が？そばから、あんた勝手に行っとったやんか。自転車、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 自転車。この人で優しい、みんな止まってくれる。自転車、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 自転車。うわ、若いのにいいのかな。うわ、怖いよ。ダララダダラララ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 。どこまで行くんやろ。どこまで行くんやろね。まだまだ行く？藤子さんのために。ララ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 ラ自転車、自転車、自転車。あー、すぐそこや。自転車、自転車、自転車。早かったね。ついてくるわ。洗剤なんかどこに置いてある？リンス剤、洗剤って何なの？ホワイト、
中のゲームホワイト。ちょっとあんたこれどれ買うん。これ洗剤を買うんだったらば、これ洗剤入れるんだよ。洗剤買う、いや、どれ買うたらいいの。私これなんか出ないのか。オール入れ乾燥機を柔軟洗濯機を乾燥機を乾燥乾燥機だ。ああ、これよね、これやね。ああ、そういう意味ね。ああ、これはソフターっていう意味ね。あ、そう、そういう意味。これ、これ。これね。ああ、もう、あと、いらん。もう、そんな、先生、自分の方がね。何分で終わるの、この洗濯が。洗濯はこっちだね。洗剤自動投入のやつといらって書いてある。洗剤不要。あ、本当やの、うん、他にも入れたかったらいい。7キロ。あ、そういう意味ね。200円と100円。だけど、そんな量ないでしょ、常に。200円。あ、本当洗剤買ったら250円ですよ、もんな。これも洗剤なしだよ。洗剤自動投入だよ。それ靴洗うやつ。あ、靴洗うやつ。靴洗うやつ。すごい。靴洗うやつ。すごい。立ち見にそんなの。しないかったら。いかんな、使っとらんだけ。全然もろもろ分かりだな。そうなん、でこれ洗剤なんて出ないの。うん。自動投入って書いてある。で、藤子ちゃんね、藤子ちゃん。あ、絶対買わないねん、これ。これが。OK になってるから。わかりますね、これ。それだ、これが何分で終わりって？もったいないの、これだけ回すの。いや、パンパンに回すけどね。これみんなリーズなの？いや、洗剤が入ってるで。漂白剤。いや、乾燥機をリーズだ。静電気防止。これは何ですか。これ乾燥機に入れるやつですか。そうですね。真ん中2つは乾燥機に入れるやつで、こっちから漂白剤で、あっちはソフタ。ソフタは多分入れなくてもいいんじゃないかな。普通に洗濯するだけでしょう。洗濯機取り回しにだけやもんね。そっか、そこトイレかなんかあるの。トイレ行ったりする。トイレやな。トイレじゃないのもちょっとないわね。そんなんだけならね。でもったいないの、引き換えようかなもって。これだけ回すもったいないな。あとソックスかなんか入れたら、もったいない。もうこれだけ300円回すもったいないで。無理やね。ここはあれもしやないよ。もうこれシャッターでこれ見てみよう。そうそう、脱いだよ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 、脱ちょっと入っとるわ。はい。そうそう。ラーメン帰ってから。
帰りとかよかったね。そうだね。うん。そうだね。私は乗り取ったら、カメラが注意されたの。あ、ちゃんとして、ちゃんと伸ばして、ちゃんと、いやいや、それ。あ、もう反対車感じ、それ。開けたで止まったの。巻き込んでたんじゃん。うん。これ絶対なくちゃったんですよ。はい。うんうん。ね、多分あんたの方がさ、プロが早いのよね、なんとなく、うん、そうやったらあんたこれ乾燥機家に来てくれへん。いやもう、藤子ちゃんの場所が分かるんだけど、俺後でこれ終わらしたらこれ入れて終わっていけるの、俺の方が早くプロから出る。あんたの方が絶対プロ早いやんか、うんうん、でこれ入れといてくれへん、これ、うん、いいよ、やっとこれ何分回しで、8分から10分に、これ 何分、10分10分運転しときゃ乾くやろ。10分なんか乾かへんって絶対。20分か。これって 何分ぐらいで乾くんですかこれ。私こんだけ全部で40分かけたんだけど、量が少なければ少ないし。よ、これの半。だってシャツ。パーカー1個だけやのに。パーカー1個とシャツだけやのに。まああんたの別に乾かへんでええねん。うん、ああ、そうやったら10分、20分ぐらい。20分あれ、多分乾く。うん、20分でしてやる、うん、じゃあ行こう。そうやって、そうやって、別に急いで取りに行こうねんねんから、あんたそんなに、うん、すいません、ありがとう、はい、これが残って、やって、そのまま取って、そのまま一応俺の方が絶対早く出るからさ。え、風呂はあんた、私一人で風呂先に行けって、うん、そしたら荷物もちゃんと持った方がいいやろ。あ、ほんと、うん、あはははは、じゃあ、あんたおる、うん、うん、というか、私一人で場所なんか行かれへんのに、一人でよいかん、よいかんな、何せ30分もあるから行こうやねん、行こうか、うん、私はよい一人で行かれへん、先に俺、一人に行くわ、ペットショー4時まで、4時までって、明日4時までやったら十分帰れるわ、帰れる、うん、待って、ズンデレンデン、さあ、乾燥まで、でも、この機械は1個しかできへんもんね、うん、全部してくれへんよね、うん、早うに帰れるわ、じゃあ、というか、30分あるで、行って帰ってくれるで、藤子ちゃんを受け取るには、俺、帰ってきてこれで やるわ、まあ、そんな急いで帰ってこんでもええやん、別に、せっかくやのに、そんなに急いでせんでええで、うん、せっかく行ってんのに、風呂田舎やから風呂が絶対家で、よし、それじゃあ風呂行くよ、うん、OK、ちょっと100円でも渡しとかな、あれもったいないわ、あれだけ回しとったら、靴ですって笑ったなえ、靴ですって言ったよ、あの洗濯機、